事件です。どうしたんですか。なんとね、流れるプールでね、魚が釣れるらしいんです。事件です。こういうことしたかって。なんでこんな近いところにこんな面白い物件があるのにさ、早行こうや。早行こうや。で今日も今のね、この年度末に向けてちょっとお仕事の方もすげえ忙しい中、はい、ゴリゴリゴリ押しできました。もう時間決めて。2時間あったら。ゆでさん。バッチバチ釣れるでしょ。やろうや。やろうや。今日は行くでこれで釣り行ったろや。恥ずかしい。5号券から入ってやったら、10匹持ってかれるの？え、1人やん。30匹持ってかれる。嘘でしょ。そんなに持ってかれるの？え、もしかしてさ、今日ってなんか勝負するの？ちょっと今日からね、罰ゲーム制度を導入しようかな。坊主やったやつに罰ゲームさせる。そうですね、ちょっとその時々でちょっと変えますけど、うん、今日はランキング制にします。あ、坊主にします。ランキング制数勝負。ベベやったのだったら TikTok のね、若い子がやってるやつあるじゃないですか。そう、あれを全力でやる。で、それをインスタにあげる。今日俺、ちなみに、そう。船さ、船あの、今日運転しないから、俺釣りに専念するから、今日圧倒的な勝果で勝つと思う。一回、まず、せっかくなんで、流れるプールから行きましょうか。そうしましょう。イエイ。これぐらいじゃないと多分切れちゃう。オーケー。それでも切れちゃったらもうちょい緩めて。オーケー。切れてからですか。オーケー。やっとスタート切れるわ。じゃあスタートでいいかな。ちょっと待って、まだ私仕掛けてる。ほら、なんか泳いでる。え、ずるいずるい。ちょっと待ってください。お、なんか。え、来た今。嘘。お、見て見て、でかいのでかい。ほら、でかいかい。お、本当だ。え、何それ。カモでいいですよ。これこれ。じゃあこれにします。はい。あれ、あれですかね。赤金が好きやか。俺金。あ、俺金だ。あんた、あれやろ、またタイみたいにうまくいこう思ってるやろ。甘いで。え、アニちゃん何色したの。私、俺金にしました。俺金。はい。あ、もう何が来るか分からへんけどね。そうですね。お店の人がからし色がいいって言ってた。ちょっと私もやります。お、来た来た。え、お、来た来た来た。嘘。本当本当。来てます。うん、来てる来てる。今ドラゴンゆるゆるやから。ゆるゆる、いい。よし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 よ。あ、切れる切れる。あ、ランディングネットがいる。ランディングネット。おうおうおう、いますね。大きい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 。あ、違う違う。あ、やばいやばいわ。あ、やばい。あ、もう外れちゃう。外れちゃう。はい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 。やったー。すごい立派。結構大きいの釣れたね。はい。一匹目。これなニジマスやな。ニジマス。ニジマスですか。はい、うん。やったー。初にじます。初の魚種。まあ、あの、カリスリバイ。とはいえ。うん。ちょっと私もやろう。アニちゃんもやってください。はい、踊りたくないんで。ティ
TikToker になる TikToker になりたくない あ見てえやばい俺が釣ったらすぐ場所取りようっていいね見とってな俺恵子ちゃんが釣ってたとこ釣るからおここら辺であの子やってましたねはい私はねえちょっとコツ教えてください教えようか、はい、あのね基本はねまあそこら辺でもかかるからこう流していくよなでもうそんな深くないから、はい、すぐもうそこら辺つくもうそこの辺ついたかなと思ったらほんまにこうやってじわーって巻いていくおーかなりゆっくりですねそうじわーって巻いたら来ますわありがとうございます、うん、やってみますじわーっとじわーってやった時だけ来るわ了解ですこのお客さんに行っちゃうからこっち切れるかなこれ。あ怖い怖い。あ、ニジマスや。イエーイ。イエーイ。イエーイ。わ綺麗なニジマス。恵子ちゃんが釣りしてたとこで見事私釣り上げました。私のとこ取られたんで。これも立派やん結構。まや。だいたいあれかな小さいのでこれぐらいなのかな。そう楽しい。すごい楽しいでみんな。今のところ楽しくないんですけどそう、ほら、あ、綺麗、ニジマスっぽい羨ましいなんでなんザ、なんでなんちゃうのザ、ニジマスですえ、からし色にしようかなからし色に変えたらはいうんはい、2匹目ゲットです移動しようかしますかほら早すぎるいや、めっちゃすぐ当たりなんだけどここめっちゃ簡単やね、ここやったらでも、ニジマスちゃんですおめでとうございますはい、ありがとうございますなんだよあ、引っかかってるよまさかのプールで寝がかりちっちゃいから上がるよ、でも全部にじます今日はその魚ねこれ食なんでだろうやと思うけどニジマスやな、これちょっと大きくなりましたちょっと、ま、止めといたらこうねあの今じゃあ俺もちょっとこのまま行ったら偉いさんになっちゃうからじゃあいいあの逆にかっこ悪いな、音投げないやん、こんなまず食わせる、誘いが大事で、でただあの来てもさなかなか針にかかんないから、はい、絶対その来た時に合わせるっていうのは絶対必要。魚が偽物だって気づく前にカッてフッキングしなきゃいけないから。だから まず食わせるのが難しいのとフッキングが難しい。はい、あれちゃん頑張って。あの当たり来たやろ。来ました。当たり来たってことはあの。食わせることは出来出してるってことだわかりましたあとはそのかけてからがかけてからもちょっと難しい、うん、うまくこう魚とやり取りしないと糸が細いから、はい、一瞬で切られちゃうからはいテクニックは結構いるけどわかりましたおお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 やったやったあ、外れたやった釣れたイエーイやったすごいすごいすごいイエーイ嬉しいすいません
あ、いいですか。よかった。ちょっと私一匹もつってない。ちょっと劣化してる場合じゃない。大きくなってる。あ、これなんか違うぞ。レインボーじゃないんだ。あ、でかいでかい。だいぶ大きくなる。あ、レインボーだ。大きいです。またやったぜ。これ一番今まで一番大きいんちゃう。大きいですね。うん。一緒やな。これも似てますよね。イエーイ、イエーイ、ありがとうございます。あ、そうやな。そう、俺いつもね、誰も撮ってくれないんですよ。そう、俺の写真ないの。すいません、そこまで気が回らない。じゃあこれお願いします。はい。あそこで頑張って釣りしてます。アミちゃんすごいな。GoPro の使い方が斬新。あれはかなり斬新です、うん、おおお、ケイコちゃんまた釣った。おおおお、ケイコちゃんが釣った。まさかのこのロングからのゲットです。すごい。ずっとこの遠くから撮ってます。ケイコちゃん何をしている。お、救った。救いましたよ。なんかすごい満面の笑みで近づいてきた。あ、釣り好きやねポーズ出ました。ケイコちゃんおめでとう。ありがとうございます。あ、ちょっとマシなサイズになったんちゃう。あ、一緒ぐらいか。うん。じゃあ、アニちゃん、はい、タイムリミット、あと5分にしよう。あ、そうしよう。はい、うん、でこれで、もしアニちゃんが釣れれば、ケイコちゃんと2人罰ゲーム。そうなります。ケイコちゃんも僕が貸したら、アニちゃん釣られるで。じゃあ、iPhone のタイマーを開始します。で、5分です。これで、今5分のタイマー開始しました。屈辱のダンスをさせられるのはどちらか。やばい。なんで TikTok って言っちゃったんだろう。これ、じゃあ罰ゲームアンリの提案。そうですよ。いや、モッサンが踊るの見たいなと思って提案した罰ゲームだったんですけど。はい。もう、ケイコちゃんも黙ってアンリちゃんが釣るのを見過ごすわけにいきません。ずっと貪欲に釣りしてます。貪欲に釣られないかもしれない。このプールの水増し釣り対決を制するのはモッサンでした。、うん、でもダメだった。あ、5分経ちました。ああ、5分経ちました。はい、終了です。お疲れ様でした。お疲れ様でした。はい、まあ、モッサンの圧倒的な勝利でしたけど。まあ、それは認めましょう。ただ、今回は一番大事なのは、今回から初めて導入された罰ゲーム。罰ゲーム、じゃじゃん。そしてそれを食らうことになったのは誰ですか。アンディ。じゃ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 ん。カメラやってたのにな。そうです、モッサンにやってほしいなと思って。
TikTok の映像はどうをインスタに上げるので、釣り好きの釣り好き屋根のインスタに上げると、はい、だから今日の超過プラス私の罰ゲームをインスタに。なるほど、はい、じゃあお疲れ様でした。お疲れ様でした。ご視聴ありがとうございます。おすすめ動画はこちらです。チャンネル登録よろしくお願いします。